おすすめは燻製ね。上身はね、大名おろしをするっていう。なんでこんなおろし方をするのかと言いますと、今日はこれですね。この子はね、鮭に見えるかもしれないんですけれど、サクラマスというね、春先に水揚げのある、マスですね。今日はサクラマスをさばいておつまみを作ろうかと思いますと。これ最初に鱗を取っていくんですけれど、鱗を取るときはね、使うのはこの金だわし。金だわしで体表をこすって鱗を落としてくださいと。なんとなくね、このマスは生食するので包丁でね、こうすき引きしたくなるかもしれないんですけれど、このね、鮭科の魚ってね、皮は厚いんですけれど、鱗はね、非常に薄くて、すき引きしようとするとね、皮をどうしても剥いでしまうんですよね。なので、鱗を落とすときは金だわしを使って鱗を落としていきますと。こういったヒレの際までしっかりと鱗を落としたいので、ハサミでヒレを切り落としてから、鱗を落とすようにしてくださいと。鮭だとかマスだとかは非常に身が割れやすい、身の柔らかい魚ですので、扱うときはね、なるべく両手で丁寧に扱うようにしてくださいと。鱗を落とせましたら、続いて頭を落としていきますと。頭を落とすときはね、この他のお魚と一緒っすよね。鎌骨のラインから、頭を切り落とすと。これサクラマスはね、あまり知られてはいないんですけれど、これはね、ヤマメね。ヤマメが、川に残ってね、一生を過ごすヤマメはヤマメとして成長していくんですけれど、川からね、海まで降りるヤマメがいるんですよね。海まで降りたヤマメは海で餌を食べて大きくなって川に戻ってくるということで、だからね、子供の頃はヤマメとして生きているんですけれど、餌を求めてね、海まで降りて海で餌を食べて大きくなって川に帰ってくると、ちょっと感動的なお話だったりしますかね。頭と内臓を一緒に引き抜きまして、お腹の血合いにこうね、一本包丁を入れて血合いをきれいに洗い流すと。こういったね、鮭なんかの血合いはこの骨抜きの背中だとかを使ってね、こういった感じでかき出すと比較的ね、綺麗に血合いが取れますので、よかったらね、試してみてくださいと。そしたら、魚体を水洗いしますと。水洗いしましたら、ここからおろしていくんですけれど、この鮭科のね、魚はちょっと特殊なおろし方をすると言いますか、こっちのね、下身は、普通に3枚におろすんですけれど、上身はね、大名おろしをするっていう、そのおろし方を今日は紹介しようかと思います。まずね、こっちの下身は3枚おろしですんで、腹に包丁入れて、背に包丁入れてと、いった形で普通におろすだけですと。鮭科の魚はね、身も柔らかいんですけれど、骨もね、非常に柔らかいので、なので扱う際はね、力を入れすぎずにおろしてくださいと。下の身は、こういった形ですね。もうごくごく一般的な3枚おろしなんですけれど、問題はね、こっちの上の身。まずは、お腹側の骨を外しますと。だからここはね、裏おろしに近いおろし方をするんですよね。中骨まで包丁が達しましたら、ここからね、この真ん中の中骨は大名おろしで外していくと。だからこんな感じでね、骨をブチブチ断ち切るような形で中骨だけを最初に外してしまうと。中骨を外しましたら、最後これね、ここの骨を
一緒に包丁で断ち切ってしまっていますんで、ここにね骨が残るんですよ。この残った骨はこんな感じで、柳刃包丁でへぎ取っていくと、いった感じですかね。なんでこんなおろし方をするのかと言いますと、単純にね、鮭は身が非常に柔らかいので身割れしやすいと。あと大型でね、骨が柔らかいので、このおろし方が一番ね、身が割れづらいということで、こういったおろし方をしますかね。こんな感じでね、残った骨をへぎ取りまして、あとね、ここの背びれが入ってたラインは、背びれの骨がね、ここについてるんですよ。この背びれの骨は背びれの骨で別でこう外すと。骨の入ってたところはこの身の繊維の関係でちょっとこうね、色が変わっているので、比較的ね、骨自体は見つけやすいかとは思うので、この色の境目を狙って包丁を入れていくと。あとは、このね、あばら骨をすいて残った中骨を骨抜きで抜いてと。なんとなくね、鮭だとかサーモンの影響でこういったね、オレンジ色の身をした魚は安いお魚のイメージがあるかと思うんですけれど、サクラマスだとかね、あと秋口に上がる大助、マスノスケだとかはなかなかなね、高級魚でして、サクラマスなんかもね、これ1本で余裕で1万円は超えるようなね、なかなかお高いお魚なので、多分皆さんが思っている以上に市場では高級魚として扱われていたりしますかね。腹膜をへぎ取りましたら、あとね、ここに腹びれがついていた骨があるので、この骨をそぎ落として、で、あとはここにね、残った中骨を抜いてと。通常ね、中骨の残りってこの中骨の入っていた腹と背の身の分かれるね、この真ん中の位置に残る場合が多いかと思うんですけれど、鮭の場合はね、この中骨の位置よりちょっと上に骨が残るんですよね。それだけね、意識して骨を探すと結構ね、作業がはかどりやすいのかなと。こんな感じで、骨を抜いてくださいと。鮭とマスってね、たまに海で取れたら鮭、川で取れるのがマスという方がいるかと思うんですけれど、サクラマスなんかはね、一度海に行って戻ってきたりするので、だからね、その辺はね、明確な違いはないと。まだまだね、生態が分かりきっていない中で、マスだとか鮭だとかね、呼び名が先についたので、マスと鮭の明確な区別はあまりないと。中骨の処理が終わりましたら、今度は、身をね、お腹と背中に半分に分けていきますと。これね、お腹と背中と半分に渡しますと、こういった形でこの白い筋が残るんですよ。この白い筋は生食するとね、結構口の中に残りますので、この段階で包丁でそぎ落としてしまってくださいと。続いて、あとはね、この身を食べやすい大きさにカットしてと。この辺はね、好みの大きさに切り分けてくださいと。鮭科の魚ってね、どうしても独特な臭みがね、油にあって苦手って方も多いかとは思うんですけれど、サクラマスに関してはマスノスケ、オオスケだとかね、サーモンだとか、そういったね、魚ほど油がね、強い魚ではないので、非常にね、あっさりしつつ身の旨味もありつつで、僕はね、サーモンだとかオオスケは比較的苦手な部類ではあるんですけれど、このサクラマスに関してはね、なかなか美味しいなと感じる魚ではありますかね。適当な大きさに切り分けましたら、こちらの切り身を、地に漬け込んでいきますと。漬け地はね、これはみりん
あとお醤油っすね。みりんと醤油を1対1程度の割合で、合わせたものにこちらの切り身を漬け込んでいきますと。漬け込む時間はだいたいね1時間から2時間程度。結構ねしっかりめに味を入れて、かつこの身の水分を抜いてと。ただもしねこの地にみりんと醤油の他にお酒を入れる場合なんかはもう少し長めにつけてもいいのかなと。上からねペーパーをかけて、下味をつけていこうかと思いますと。十分ね味も染みてマスの水分も抜けて身がねっとりとしてきましたら、あとは食べるだけなんですけれど、鮭科の魚って結構ね寄生虫が多くて、基本的にはね生食は向いていないんですよ。虫を殺すためにここで一度冷凍にかけますと。虫の死滅する温度というのは結構ね冷凍庫のスペックによって温度と時間が、厚労省がね、その時間を出していますので、そちら概要欄に貼っておきますので概要欄を参照してくださいと。冷凍するときはねこういった形で適当なバットに並べてこのまま冷凍にかけていきますと。これね十分に冷凍をかけましたら、食べるだけなんですけれど、これね完全に溶かしてから表面ね炙って食べてもいいですし、あとはお店なんかで使うときはわら焼きって言ってね、わらでいぶしてちょっとねわらの香りをつけてから出したりしてるんですけれど、家でね食べる時のおすすめは燻製ね。燻製を作る時にはこれ概要欄に貼っておきますけど、ケムラン亭というね僕の大好きな調理家電があるので、よかったらねケムラン亭使って燻製作ってくださいと。ケムラン亭の使い方は非常に簡単でして、チップを乗せて網を乗せて食材を乗せて、であとはこれをねアルミで覆いまして、スイッチを押すだけでね。これね実際にガスを使って燻製をするよりねどうしても火力が弱いので長時間加熱することになるので、このねマスはね半氷ぐらい、完全に解凍した状態じゃなくてまだねカチカチの状態で入れるとちょうどいいぐらいに燻製できるのかなと。このままセットしまして、使い方は簡単でして、燻製ボタンを押して時間をセットして、スタートするだけと。時間になりましたと。そうしましたら、あとは切って食べるだけですよと。さすがにガスほど火力は強くないので、もしね皮目だとかちょっと火の入りが甘そうだなと思ったら、バーナーか何かで皮目を炙ってから、お召し上がりくださいと。所詮は調理家電ですので、本格的なね燻製に比べれば香りが弱かったりだとか、物足りなさをね感じる部分もあるかとは思うんですけれど、僕はね家庭で、煙のね匂いも少なく調理できるんであればね、家庭料理としてはこのぐらいで十分ではないかと。よかったら、家でね試してみてくださいと。火が入ってから切りつけるとこういった感じでちょっと身がボロボロになりやすいので、もしこういったね形が崩れるのが気になるという方がいたら、冷蔵庫でねしっかりと冷やしてから切り分けると比較的ね崩れることなく、切り分けられるかと思いますので、この辺はね工夫して、最後切り分けて盛り付けてくださいと。ということで、なんかね後半はスモークサーモンの作り方みたいな動画になってしまいましたけれども、サクラマスのさばき方、食べ方と
いうことで今日の動画は以上になりますんで、よかったらね、季節のお魚ですんで若干ね大きめではありますけど、興味があったら仕入れてさばいて食べてみてくださいませと。はい、以上です。